田村貴之さんの長男健太さんは、東京の大学を卒業後、地元宮城県に戻り、七十七銀行女川支店に勤務していました。社会人3年目、25歳で昇格試験に合格し、家族で喜んでいた矢先、2011年3月11日を迎えます。息子との連絡が途絶えました。田村さんの自宅と女川町は50キロほど離れていました。銀行からの安否連絡はなく、2日後の3月13日、妻、ひろみさんと大学生の娘と一緒に仙台市内にある銀行の本店へ出向きます。守衛室で事情を伝えますが、誰も会いに来ません。その時の内線電話で、田村さんは女川支店の行員たちが支店長の指示で銀行の屋上へ避難したと聞かされます。健太の支店は2階建て、目の前が海なんですよ。すぐ近くには高台へ行く階段があって、私の足でも走れば1分で登りきるようなところです。なんで屋上に、なんで高台へ逃げなかったんだ。それでも息子はどこかで生きている。わずかな望みをかけ、夫婦2人だけの捜索が始まります。日が暮れるまで女川の浜を歩いてはテトラポットの中を覗き込み、息子の名前を呼び続けました。健太さんが海で発見されたのは、震災から半年が過ぎた2011年9月。スーツの上着は着ておらず、ネクタイにはネクタイピンがついたままでした。あの日、高さ10メートルの屋上に避難した行員は13人。その倍もある津波に襲われ、助かったのはたった1人。4人が亡くなり、8人が今も行方不明です。町内には別の金融機関もありましたが、従業員たちはすぐに職場を離れ、命が助かったと知りました。今なら時間があるから高台へ行ける。健太さんが同僚に話をしたという証言もありました。しかし銀行は原因の究明に応じようとはせず、企業の在り方に問題を感じた田村さんは、翌2012年9月、他の遺族と共に裁判を起こします。銀行側の法的責任は結局認められませんでした。最高裁で敗訴が確定したとき、行き場のない怒りを抱えた田村さんに、妻、ひろみさんがこう声をかけました。いいんじゃないの？自分たちでやれば。2020年4月、田村さんはおよそ40年勤めていた会社を早期退職し、一般社団法人健太命の教室を立ち上げます。失った息子の命を未来の命に生かしたいと思ったのです。女川町を訪れた人たちに訴えているのは、企業や組織の防災と安全対策。田村さん夫婦と出会った人たちの中には、勤務先の会社に防災訓練を提案したり、防災士の資格を取って地域のパトロールを行ったり、自ら考え行動する人たちの輪が広がっています。うちの息子は小学3年から大学までずっと野球少年でね、キャッチャー一筋、チームを引っ張ってました。私たち夫婦だけじゃない、これは3人の活動なんです。健太の姿形は見えなくても。解体された銀行の跡地の近くにある慰霊のモニュメント、そこに田村さん夫婦の思いが刻まれています。どんなに怖かっただろう、どんなに悔しかっただろう、どんなに悲しかっただろう、どんなに無念だっただろう、
東日本大震災を教訓に、職場の命守れ。2011年3月11日、田村健太さんは25歳で亡くなりました。助けられたはずの命でした。健太さんの告別式でチームメイトが「栄冠は君に輝く」この曲で見送ってくれました。健太さんの命はこれからも輝き続けます。